はい、では行きます。はい、ではフェイスを呼び出します。はい、では行きます。普通に行けんな。最後か。
終わったか？大丈夫だった？どこも怪我してない？かははは、ジョーちゃん、うちの若いのに、そんなぬるい心配は無用だぜ。うふふ、そうね。ははは、は。さて、威勢もいい。感心感心。出来すぎた真似をしたが、これで幸福は白紙。ってことで頼むぜ。ナグマラーダ様？その飾り、やはり、そうなのか？まあ、よい。うちの攻防戦は、ただの賭博地。また、お目にかかろうぞ。お前たち、ここで何をしている？何？各国を回ったら、すでに援軍を派兵した後と聞き、急ぎ帰国したが、まさか本当にこんな有様とは。え、あれ？じゃあ今の。まさか。あいつか。それより、ナグマラーダ殿、獣人軍は？ああ、地上で前進を始めたところだ。ご助力感謝する。これから、カムラナート様が、勝利演説をなさる。お前たちも来るといい。しかし、これはひでえな。転身したと言ったが、一体どういうことだ？うちの親衛隊隊長のブランドルフである。サンドリア、鉄を騎士隊のラジュリーズ・ B ・パルマだ。どうも、ありがとうございました。あなた方のおかげで、ジノは、生きながらえることができる。これは我々からせめてものお礼です。最高国旗、受け取ってください。おや、あれは、ジノ対抗、カムラナート。翔くん。激しく辛い攻防であった。敵は夜の帳と共に訪れ、その猛攻の前では、城も壁もあまりに脆い。一つ、また一つと、夜明けを待たず崩れ落ちていった。しかし、どんな牙も、どんな刃も、我々の誇りと勇気だけは打ち砕くことはできなかったのだ。喜べ。敵は我々の勇士の前に立ち去った。今日、今この時こそ、ジュノ、そして連合軍が歴史に名を刻む瞬間であろう。皆々、大義であった。人の子の勝利である。我々はこの戦に勝利したのだ。勝利、だと？この惨状でか？とてもそんなありさまじゃないけどね。何を考えてるんだ？うちの対抗とやら。目論見通り、獣人軍は進展したみたいね。たぶんなじえ。これで、どうにか、帳尻あったのです。でも、おふくと、ダーが、あいつらに、目的達成のため仕方ないのだ。肝心なのは生き残ることではない。プロジェクトを完遂すること。でも、グス。他の皆さん、どうしたのかしら？ちょっと遅いわね。来ないってことは何かあったのかしら？え、まさか。
メだね。心配してても仕方ないわ。私たちにはお仕事があるのよ。皆さん、ちゃっちゃとやればいいよ。ちゃっちゃと。あ、私、もうちょっと、みんな待ってみようです。先に行っててください。わかったわ。でも、不思議ね。あの場所、どうして奴らにバレたのかしら。あ、遅かったよ。待ってた。3匹目残りはどうした？あわわわわ。違う。ごめん。他のは逃がしちゃいました。なぜ報告しない？ああ、ごめんって、怒らないで。黙りな。リース様にご報告するか、それとも責任を取るか。やだ。ごめんなさい。いい子にするから、許して、それだけは。仕方ない。情報はまた。彼から得るとしよう。次はないと思え。グスン、はい。さて、非常に有意識事態になってきた。グス、あ、うん、奴ら、うちの攻防戦に勝ったとか言っちゃってさ。ちょっと調子乗ってるよね。本当のことも知らないでさ。そういえばさ、猫たちを捕まえた時にまた変な奴に会ったよ。ほら、キューブのさ、僕のガラリグを倒したあいつ、それから身の長い女の子。ねえ、あの子ってさ、うむ、この時代にいるってことはさ、おそらくやっぱり僕ら以外にも、なんかうまく進まないから変だと思ってたんだよね。しかし、どの道いてはならぬ存在だ。ふぅ、そっか、かわいそう。ともかく、我々は玉体の確保を急ぐ。あの小遊三ケトシどもを始末せねば。はーい。時間だ、お迎えに上がるぞ。お待ち申し上げておりました。他の者は各国に出向いております。万事抜かりなきゆえ。
はい。ということで、今回はこれにて終わりだと思います。ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、そして概要欄に Twitter のリンクも貼っておりますので、よかったらフォローもお願いいたします。それでは、またです。